Please log in. Administrator. Initializing. Okay. Welcome back, Doctor. 今回の動画ではサイドストーリーバベルと同時に実装されるオペレーター。髪に目立つ丸い跡があるの？私じゃないよ。ドクターの書類に落書きするわけないでしょ。前衛オペレーターアロマの紹介及び解説を行っていきます。ドクター、こんにちは。後方支援オペレーターのアロマだよ。あのね、手をこんな風に広げてみて。いや、すごくいい天気だからドクターの手のひらに虹が映るシャボン玉を乗せたら綺麗だろうなって思って。コードネームアロマ、本名アロマリナルディはシラクーサ出身のクルビアからロドスに訪れた人物で、ロドスへの訪問は痕跡病の治療を目的とし、現在はロドスの広報勤務部と協力協定を締結。ロドス本館の日常的な清掃及び物資補給、緊急災害対応などの外勤任務では広報勤務支援を担当しています。彼女の実家は主に芳香剤であるアロマや石鹸などを製作し販売する工房で、周囲のオペレーターたち曰くアロマは常に穏やかで落ち着いていて良い香りがするとのこと。また洗浄剤などを作成し販売している家の出身らしく、彼女も非常に綺麗好きであり、広報勤務部に加入してからは早い段階で清掃責任者に着任。アロマにはどうやらその環境が清潔かどうかにおいての独自の基準があるようで、嫌な匂いは残さず、ハムシが繁殖するような環境は一切残さないというのが彼女にとっての最低基準となっているようです。異臭源を見つけ、汚れを取り除き、風を通して空気を入れ替え、その場に適したアロマを散布する。これが彼女の清掃の一連の流れであり、アロマの清掃した部屋はやはりいい匂いがするのだとか。ちなみに実家の工房で生産している石鹸にはピュアレイン、フレッシュレモン、シャインオレンジ、リッチラベンダーなどの香りがあり、油汚れや血痕などの頑固な汚れに抜群に効くようです。早い段階で清掃責任者になったということからもわかる通り、彼女は清潔という点には強いこだわりがありますが、これは主に一家の主である祖母とアロマが経験した過去が影響しています。幼い頃のアロマは今の綺麗好きとは正反対、むしろ毎日泥だらけで帰ってくるようなやんちゃな子供でした。そして出身地であるシラクーザは雨が多い地域なので、普通に帰ってきたとしても靴には多くの泥などがつくことになります。こういった汚れを家に持ち込ませないことを徹底していたのが祖母であり、祖母は家に帰るたびに靴についた泥を落とし、傘と靴は必ず玄関で干し、ほのかなレモンの香りがするアロマを散布するというルーティンを必ずしていたとのこと。そのためよく泥だらけで帰ってきていたアロマは祖母にしょっちゅう怒られていたそうです。祖母がなぜここまで清潔さを重要視するのか。シラクーザはご存知の通り、警察組織が存在しない国家であり、ファミリーが事件を起こした後は誰かが後片付けをしなければなりません。つまりアロマの祖母はその後始末、片付けを担当する人物だったのです。祖母はその界隈では有名な後始末を行う人物であり、噂によればどのような凄惨な現場だろうが片付けることができたとのこと。要は祖母の汚れを家に持ち込ませないというのは、そういったファミリーが起こした事件に関連するものを一切家に持ち込ませないという意味もあったのでしょう。ある日、祖母が片付けの仕事を依頼されて、アロマは家にいるようにと言われました。しかし、幼いアロマは祖母を追いかけて路地裏に入り込んでしまい、凄惨な現場を見てしまったのです。それ以来、アロマはおとなしくなってしまい、静かで慎重な性格となり、汚れた環境を見ることができなくなってしまったとのこと。以降、アロマの家族たちは、この出来事があったがためにシラクーザを離れることを決意、クルビアにて再出発することを決めました。アロマの出身がシラクーザなのにもかかわらず、クルビアから訪れた人物となっているのはこれが理由です。なお、アロマはこの出来事があった以降も、祖母のことは慕っており、祖母はとても優しくて可愛いおばあちゃんであり、家族にも良い印象を持ったままのようです。ちなみにアロマのアーツは、清掃員ということからもわかる通り、文字通り、泡を用いたものとなっています。泡は例えばレイズの天気やイフリータの炎などとは異なり、柔らかい見た目をし、一見すると無害なものに見えます。しかし、アロマがアーツによって作り出す泡は別。アロマの泡は簡単に破裂することはなく、さらに壊れづらく、小さくて微細な泡を生み出すこともできるので、視覚にある頑固な汚れなどを拭き取ることが可能。逆に大きな泡は、対象を閉じ込めるといったことができるようです。なので、清掃中という縦看板が立てられているのであれば、アオスタ曰く回り道をした方が無難なのだとか。まあ、そんなこともお構いなしにキアーベは突っ込み、それをアオスタとブローカが止めに行くというのが、キアーベ一味の日常ではあるのですが、
アロマのモチーフとなっている生物は、昇進2のイラストなどを見る限り、メキシコオオカミではないかと思われます。メキシコオオカミは、一般的なオオカミである大陸オオカミの亜種であり、以前はアメリカ南部からメキシコに生息していましたが、現在ではほぼ絶滅状態で、1998年からアリゾナ州やニューメキシコ州に再導入され、2010年現在では野生下には、おおよそ50頭のメキシコオオカミが存在しているとされています。メキシコオオカミがここまで数を減らしてしまったのは、やはり人間の影響が非常に大きく、人間の開発による環境破壊によって発生する生息地との衝突、そして行き場を失ったオオカミたちは、牧場や民家を襲うことになり、害獣に指定されてしまうことによる駆除、その結果、野生下のメキシコオオカミは、たった20年程度で絶滅寸前まで悪化してしまいました。現在では飼育されているオオカミが300程度はいるので、すぐに絶滅してしまうということはありませんが、危機が去ったというわけでもありません。また、アメリカ南部とメキシコの間といえば、国境の壁と呼ばれる巨大な構造物が存在していますが、この壁は不法移民を阻んでいるだけではなく、このメキシコオオカミの移動も阻んでいるとされ、絶滅寸前のメキシコオオカミの生態系に大きな影響を与えているのではないかと推測されているようです。国境の壁もまた、新たな形での自然環境の破壊と言えるのかもしれません。ドクター、うちの商品がみんなに好評ですごく嬉しいよ。え？ロドスと共同生産？本当にいいの？アロマは爆撃術師タイプの術師オペレーターで、空中の敵や浮遊している敵に対して高いダメージを与えることができる一方で、基本的に他のオペレーターとの併用が前提となっているオペレーターとなっています。素質は敵を攻撃時、その敵に対して1回だけ攻撃力が上昇し、2.5 秒の浮遊を付与するというもの。攻術しますが、アロマのスキルはいずれも浮遊状態の敵に対して、ダメージが上昇する効果を持つため、この素質は、そのダメージ上昇のトリガーとなる素質となっています。ただし、素質効果が発動するのは各敵1回までとかなり限定的。なので、アロマだけでは火力を発揮するのは難しいところがあります。なので、例えばアイリーニやホルハイアといった、浮遊の効果を敵に何度でも付与できるオペレーターと組み合わせるのが良さげ。特にホルハイアは、攻撃範囲も重なっている部分があるので、相性の良いオペレーターと言えるでしょう。スキル1は次の攻撃時、攻撃力の一定割合の術ダメージを敵に与え、攻撃した対象が空中の敵なのであれば、さらに追加で攻撃力の一定割合の術ダメージを与えるというスキル。スキルの流れ自体はイフリータのスキル2と似たものにはなっていますが、アロマのスキル1は空中の敵に対してのみ追加ダメージを与えるため、空中の敵に特化したものとなっています。そして、空中の敵は浮遊中の敵も対象となるので、素質1の効果によって浮いている敵などもダメージ増加の対象となります。初回攻撃であればアロマの素質によって問答無用に浮くため素質1のダメージ増加も合わさってなかなかの火力になりますが2回目以降は浮遊しないので一撃格殺を狙うか他のオペレーターの支援をもらった方が良さげ。スキル1は発動頻度も多いのでアイリーニのスキル1といったこちらも発動頻度が多い浮遊付与スキルがおすすめとなるでしょう。スキル2はスキル発動時、攻撃力が上昇、攻撃範囲内にいる敵の浮遊が終了し、地面に着地した瞬間に攻撃力の一定割合のダメージを与えるというスキル。スキル2はスキル1とは異なり、追加のダメージが発生するのは浮遊状態が付与された敵が着地した瞬間、つまり空中の敵には作用せず、あくまでも地面の敵のみが対象となります。一方で攻撃範囲内で浮遊が付与された後に着地した敵であれば誰でもいいため、アロマが敵に浮遊を付与しなくても問題はありません。そのため短い間隔で何度も相手に浮遊を付与するホルハイアのスキル3とは非常に相性が良く、アロマのスキルとホルハイアのスキルを同時に発動させれば良い相乗効果が生まれることでしょう。また、スキル2は着地時にダメージが発生するという仕様なので、浮遊が付与できる相手であれば、敵の重量がどれだけあっても必ずダメージが与えられるという点も良いポイント。浮遊は重量が重い敵には使いづらいという欠点がありましたが、アロマの登場によって浮遊を状態異常ではなく、ダメージを与える効果としても扱えることになったので、ボスなどにも有効的に使えるようになったと言えるでしょう。アロマの基地スキルは製造所に関するものが2つ。1つは製造所に配置時、金属製造の効率がプラス 25% される代わりに、体力消費が1時間ごとにプラス 0.25 されるという効果。2つ目は同じく製造所に配置時、1時間ごとに製造効率がプラス 2% され、この効果によって製造効率がプラス 20% されるまで、製造効率が上昇し続けるという効果。
体力消費がプラス 0.25 されるといっても、連続勤務可能時間は27時間弱となっているので、1日に1回基地の入れ替えをしていれば、問題になることはない上に、24時間交代での平均的な製造効率は 40% 程度と、かなり高めとなっているので、十分に採用する価値があります。なお、このデメリット効果を無効化できてしまうワイフーと組み合わせれば、37時間弱の連続勤務が可能。この場合の製造効率の平均は 42% 程度まで上昇することになります。基本的な性能が高いので、特定の組み合わせを要求するような編成には向きませんが、単純に製造効率が高いオペレーターを組み合わせた汎用的な編成、例えばアロマ、ライフーにグラベルを編成するだけでも十分な効率を生み出してくれるでしょう。命令に従い、出撃。わあ、みんな。大きいか。問題ない。即戦即決。邪悪を壊滅。みんな、こっち来て。やそっとつついたくらいじゃこの泡は消えない。アーツユニットチャージ中。これで分かったでしょ。地形で邪悪を壊滅しうる勇猛さ。問題ないよ。待機中。自分のための戦いを。どんなにわずかな振動でも結果を変えてしまえるものよ。泡の消える速度良好。みんなに約束したんだから。汚れ除去の効率完璧。どんなにわずかな振動でも結果を変えてしまえるものよ。よくなる岩尾よ。立ち上がる。どんなにわずかな振動でも結果を変えてしまえるものよ。私の声に応える。絶対近づかせないってみんなに約束したんだから。泡の発生量増加。私の声に応える。今倒れてくれたらそれ以上傷つかずに済む。よくだね岩尾よ。立ち上がる。砂は大地を作り変えていく。私の声に応える。どんなにわずかな振動でも結果を変えてしまえる。逃げても無駄だ。抗える。たとえやむなき抵抗であっても、それが私の知る唯一の苦しみとの向き合い方だ。部屋の掃除をしてるとこなんだけど、ドクターちょうどよかった。一番上のライトを拭くの手伝ってくれる？ちょっと高すぎて私だと台を使っても届かないんだよ。そうそう、そこからちょっと左の方、黒い汚れがあって、あ、汚れが飛んだ。